皆さんこんにちは、森谷ドラムスクール姫路校の早川真奈です。今回はバスドラスライド練習法についてお伝えしていきます。スライド走法は1段目はフットボードの中央あたりを踏んで、2段目は前の方にスライドさせて踏むことで早く2つ打ちができる走法です。でスライド走法は割と初心者の方でもやりやすい走法じゃないかなと思うので、ぜひトライしてみてください。でスライド走法に慣れてない方は足の動きを確認しやすくするために、初めは靴を脱いで、靴下とか裸足の状態でぜひ練習してみてください。はい、じゃ1つ目がまず初めは大げさに前後にスライドさせるっていうことなんですけど、このスライド1打目の足を後ろに引く動作と前に持っていく動作を結構大げさにしてあげることなんですけど、その時にただ足をこう前後に滑らせるだけだと結構音が鳴らしにくいので、1打目は足をこの手前に引きながらかかとを上げて、この腰際あたりで踏むことを特にイメージして練習してみてください。でこの練習をする時にかかとが上に上がりすぎると1打目がフットボードに当たりにくくて結構音が鳴りにくくなるので、1打目を踏む時は母指球あたりがペダルから離れすぎないように、母指球あたりをボードにつけたままスライドさせるイメージで、こんな感じで練習してみてください。はい、で次に足首も動かせれるようになるとより速いダブルが踏みやすくなるので、太ももを浮かせて母指球あたりでフットボードを2打ちょんちょんしてビーターを弾ませる練習もしてみてください。はい、でその次に人によってそれぞれかなと思うんですけど、叩く直前にビーターが画面から離れてると特に1打目が少し踏みにくくなるので、1打目を踏むギリギリまでビーターは画面につけたまま踏むと踏みやすくなると思います。こんな感じです。でうまく踏めない方は1打目も2打目も踏み込んでしまって結構ビーターの動きを踏めてしまいがちなので、ビーターを弾ませることを意識して練習してみてください。はい、でそれとスライド走法をするときに勢いをつけることが結構重要じゃないかなと思うので、その勢いをつけれるように、1打目でここにこう踏みとどまらないように1打目タッチしたらすぐに逃げるみたいな、こんな感じでスピードをつけることも意識してみてください。はい、でずっと練習してても踏みにくい場合はビーターの角度を変えてみたり、あとスプリングの強弱の調整を見直してみてください。はい、でスライド走法に慣れてきたら8ビートとか16ビートにバスドラダブルを加えて、バスドラのスタート位置を変えて練習するのもぜひ行ってみてください。はい、こんな感じでぜひ練習取り入れてみてください。ありがとうございました。